感知器交換作動試験。今、令和5年8月です。古い感知器。新しい感知器。作動試験。点検状況明度のセッティングにしています。こちらは2回の警戒区域。2番区域になりますので、発砲するとリンリンと2回小刻みの音が鳴ります。発砲。